善くんです。僕は今日も朝からふみふみしてます。いつもは朝ごはん食べると家族のみんな忙しそうに仕事や学校へ行くけど、世間は夏休みだそうで、朝ごはんの後も僕のそばにいてくれます。お腹いっぱいになって甘えたいなと思うと、お姉ちゃんか母ちゃんを誘ってふみふみに付き合ってもらうんです。僕のふみふみ見ててほしいから、ずっと夏休みだったらいいのにな。へへへ。